ということで白熱しましたのでもう1試合いきましょう、はい、で、チームを編成を変えて、うん、宇野昌磨パスリマンとケプト満足将軍で、まあ、こっちを入れ替わりでやっていくと、はい、さっきのチームでいい勝負だったってことはパセリが向こう行ったらこっちがきつ、まあ、まあ、チャレンジ、そうだね、運命の、うん、まあでも結構ビンゴカードとかの運もありますから、うん、あの翔馬さんの使えるキャラもだんだん分かってきて傾向が4期以上からダークサムス緑だからねずっとそれはさすがあんなに試合したのにベールに流されたキャラ少ないじゃあビンゴを作成します。左側が我々3人チームで、うん、どう？あ、なんかどうでしょう。結構そっちも強そうだよ。フォックスもいるし、ちょっとディディフォックスラインがあるな。熱いな。いやー、まあ、でもジョーカーもいいとこにいるな。ディディフォックスラインの先にはアイクラテリーとかいる。そう、不純物が、不純物これがね、このゲームの面白いところなるほど。え、ライン見えてます？いやでもキャラもう全く見えてない。ミットさんの方がこれ使える、使えないっていうのでラインが見えてたんですけど、あ、そっち結構バランスレベル高いけどまあまあいいんじゃない。これがお荷物になんない可能性結構ある。いやでも翔平さんが動けるのは相当でかいと思うんだよな。そう意気消沈したし言うしかなかった。はい、せーのと、ゼロサムクッパ、ミュウツーフォックス。あー、まあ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 、なかなかチームでゼロサム選ぶ人結構珍しい。確かに使ってて好きで、うん、さっきずっと同じキャラだったんで、いろいろ顔をされてお願いします。いや、Sフォックスはちょっと楽しいでしょ。さんが一番フォックスを使えそうだったのこのチームで。一番フォックスのやついたらびっくりする。そうだ。うん、まっ、確かに。クッパ怖いんだよな。あ、うまーすぎ。奇跡だろ。あー、死ぬじゃんか。やばっ。行って。あー、ごめんなさい。しゃあしゃあ。うわー、でっかい。そろそろかっこいい。ずっと浮かされてる。いやー、ごめん、ちょっと待って。うわ、バカ、やばい、それ。いやー、奇跡じゃない、奇跡じゃない、狙って狙ってしまった。いやー、奇跡だな。あ、そういう感じ。あー、これ強いな。うまー、うますぎ。パセショマこれ強いぞ。いや、まあそうだな、強いな。ゼロさんが場を支配してて受けたと。結構やばい、テンション上がってきた。いや、こっからよ。頑張ろう。いいっすよ。イノケ、はい、はい、せーの、ドン。ファルコ、勇者ネス、ヨッシー、ファルコ。ファルコ使いたかったもん。ファルコはもう、あの、うん、このチームビンゴで出たら一発見使ってる。強すぎず弱すぎずっていう、まあ、いやでも、まあ、無関係よりかは、うん、まあね、ヨッシーはケプさんが使えるのを知ってたから。そう、いいね、うん、元3番手だったよな。うん、今やロックマンに地位を奪われた。いや、リビロックマンが強いから何も奪われてんねん。さあ、序盤はさあ、宇野昌磨勇者がかなり外でまず時間を使っていい状態にする戦略なんで、あんまダメージ受けてない。かなり赤チームがパーセント上押してると。ってことは、さあ、しっかり差し返して、お、満足さんを後突きが、おい、やるんだけやん。強気に煽ってくる。
さあ、事故らないか大丈夫か。とネスが、まあ、力戦されてるが、かなり勇者がストックを保持できそうな雰囲気は、オーラはあります。さっきよかった。さあ、青のビールをしっかりやっていく。さあ、ここはね、チーム戦の観点でも勝ちたいところではあります。私が、いや、しっかり溜める上投げ。おっと、なんか怖い怖い怖い。とりあえず打っとこうというミサラキが。さあ、バセリマンのミスが結構ダメージかさんでるけど、勇者が、うん、これは結構いい勝負な気がしてきたな。ちょっとかなり来る。ピオリムを生かして、え、待って待って、ピオリムは、さあ、これはなんかバフが後ろの方で強い人が、あー、出した卵が。いや、これは三の勝馬選手以外の一人だが、まあ、三足あるさあ、なんか強い。え、ね、うまいんだけど、マジで結構ちゃんと使ってる。なんでそんなピオリまで動けんだ。そうこれはさすがにきつい。いや、また三ストア、三ストアこいつ苦しいね。これは、おぉ、まあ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 、いやー、強ー、強い、強い、まずいな。で、ケプさんが俺と交代か。そうっすね。服なんだ。食べる理由ないだろ。交代でしょ。そうですね。はい、早く、いや、結構やばいな、普通に。っていうか、無理じゃない。ジョーカーボックス残してこれ。やばいって、俺は。ジョーカーボックス、普通にイグナイトとか出れるレベル。そうだよな。予選は抜ける。オッケーですか。はい、せーの、ドン。ドンキーサムス、フォックスルキナ。はい。なんか、まあまあ、ぽいな。いや、フォックス居場所なさそうだろ。スニハラは変えられない。こいつしかない。いや、ショマドンも強かったからな。使いたいキャラの順番に使ってます。伸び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 。じゃあ勇者2番目なんだ。それ上手いわけだ。強かったな、マジで。なんか来た。来い。なんかやめてよ。おぉ、死ぬかと思った。ドンキーだ。ダメージはいいよ。ダメージお互い、うん、うん、あ、で、むしろナイス。やられた、ごめんなさい。いいね、まるまるミストックリード。いい、少しオッケーオッケー。次のカバー入るが、ギリ届かない。いいよ、大体撃墜拒否が140、お互いチャージショットで、まあまあまあ、全然。いやぁ、とどめさせて。まるまる、なんかグワイ、いやいや、一番悪かった。マジで具合悪かった。いい、いい日本語だ。本当にそれ。うわっ、ワンチャン狙ってくる、あの動き。俺のビッグの動きでしたもん。あー、そっか、ね、チャンピオンの人かな。サムス落とせれば。いやー、さすが、これが S-FOX。 S-FOX こうなったら動きが少ないですから。さすがに、いや、頑張って勝ってほしい。おー、なんか、もうヤフーニュースだな。これは、いや、これヤフーニュース。
ーマ関係なくヤフーニュース。あーちょっとどっかで諦めてるかも。まだワンチャンある。素晴らしい通過。諦めないで。諦めないで。俺が行くと。オッケーオッケー。まあまあまあ。まずは一緒なんで、ね。全然いい場所じゃないけど、フォックスとルキーナだから。厳しすぎだろ。場所。場所。めちゃくちゃ。シナジーなさすぎるだろ。ノーシナジーでした。使えるからいっぱいいると楽しいな。だからこれで使えるキャラを増やすために、うん、オマをちょっと練習しようって気になるんですよ。そうだな、俺もそういう気になってきたわ。はい、はい、せーの、ドン。プリン、フォックス、ポケトレ、ヨッシー。フォックス必死すぎやろ。いやいやいや、ビンゴで必要だろ、どう見ても譲ってくれてるんだろうなって思ったから。強そう、ダブルスっぽい。さすがに初手リザードンではなかった。そこまで捨ててない、まだ。いや、将軍ポケトレは結構やってますか、ビップとか。うん、あ、そうなんだ。え、飛びすぎじゃないですか。いや、前投げはやばいっす。なんかもう、2人ともフォックスから逃げてる。いや、そんなわない。すごいいい球。邪魔って思う、ね、カバーってこいつかっこよく言う方法いっぱいあるのに。惜しい。そうだ、ダメなんだ。いいよ。うわ、でかい。これ素晴らしい。来てくれ、来てくれ。今日何回来てくれ。ああ、これ届かない。マジか。いやうますぎー。うまい。これはナイス。いや、完全にゴールです。今日は勝負サソリ一ゲーっすか。一ゲー確かに全員だろ、あれ。ガチやった。あ、キムさんこれあります。めちゃくちゃあるな、マジである、マジである。あ、もしもし、ある。これです。うわーすごい。おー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 うまっ。うまっ。完璧じゃん。セフラさんじゃん。ファンタスティックプレイ出るな。うまっ。いやー悔しいな、これなんでこんな悔しいんだろうな、これ。意味が分かんねえよ。悔しい。書けました、みんな。はい、じゃあせーの、ファルコ。ジョーカーピーチミュウツーファルコ。いや、ジョーカー来た。ここでジョーカー助かる。しかもこの沖のピーチっていうのが。これ負けたら相当なことがない限り勝てなそうだよ。ジョーカーもピーチもいいとこにいるな。さあ、ミュウツーファルコ。いいぞ。さあ、ミュウツー躍動する。さあ、ちょっと投げて時間を使えて、おっと、これは架空に挑むかな。そうそう、一引きに行くぞ。結構ね、チーム得意のスマッシュの話どころとかもかなり宇野昌磨選手はかなり分かっている感じがするので、おっと、しっかり組み取って。あ、ごめん、あ、ない、俺が頼むわ。大丈夫だ。
うまー。あーナイス。どれこのフレッシュで行く。おっと、後突き狩りしに行くジョーカーにクーエヌをかぶせる。はい、いやー、ちょっと、そうね、上から行きたくなるところでは。ナイス。ストックは並んでる。ナイス。さあ、上京そのまま回避で。助け駒。おいいよ、適切。そうだな。そうらしいですやはり。いや、マジだよ。いや、これは苦しいか。まあまあまあ、でも許容範囲の。あ、オッケーオッケー、完全に五分。寄りすぎ、寄りすぎ。とんでもなく寄ったか。まあでも振っていければオッケー。さあ、パルコの植木を最後になぜか普通に交流していく。いやこれはね、是が非とも頼みたい。これ本当にこの後編のこの試合の一番重要なシーンかもしれない。さあ、ただ人数がやや心もとないパーセントである。結構もう何を食らっても怪しいところではあるんで、ミュウツーは引きながら戦いたいという話ではある。さあ、ただミュウツーは別に必要を狙うこともはい、すいません、うるさくて熱が入っちゃいました。さあ、今かなり展開を読めていた。さあ、ミュウツーは下がったの。そうっすね、これは手堅く天才。やべ、最悪。うわ、いいいいガルいやばいやばいやばい天才すぎどう。いや、今のは熱いよ。でかい、ここ切り抜けたの。本当だ。本当の首の皮一枚やったの。すごい、これジョーカー一旦使えないですから。確かに。そうね。でかい。いびつだな、俺らのカード。目の前だけを。はい。はい。いいっすか。はい。はい、せーの、ドン。いや、ごめんなさい。そうっすよね。マジか。ルキナ、ロックマン、ホムヒカ、ホムヒカ。いや、それ譲らんと。いや、ごめんなさい。ホムヒカ、ホムヒカ。お前、それは、勝ち中したやん。いや、勝ちたすぎて、それは。もう勝てばいいんだよ。正直、俺がポケトレ使うのがなんか、静着じゃなかった。流れとしては。だから、まあでも一応こっち視点は、前回の、あのビンゴで、うん、さんの使える数少ないキャラが見えてたんで、はいはいはい。ま行かないべきではあったでしょう。でも2人とも使えるってことだったらちゃんと失礼なこと挟んできた。数少ない。そう、宇野昌磨ルキナ動く香りするもんな。将軍光いいな、堂々としてるもんだな。いや、馬鹿にしてたの。すごい支配する。すごい光。俺ではないんだ。光になった手柄が。いや、こっちは。いやー、うまい。カウンターエッジしっかりカウンターで。うわー。ナイス。ナイス。ナイス。皆さん耐えてる。素晴らしい耐久。軽く出てる、いい。ほら。うん、ナイス。え、うん、マジ。奇跡まで。大吉、大吉。ただ絶対に奇跡なんだ。そう。やばい。マジ。あ、いいよ。あ、ちょっと見過ぎちゃった。いや、ばっか。あー、あと 49% で。マジで変なことやった今。いやあ、これ1スト、1スト、はい、では2スト、4ホール。うわっ、ただストック落とせば一気に並ぶ。ロックマンが重い。うわー、惜しい。
僕は撃墜拒否、パスリがナイスナイス投げの後しっかり立って勝負さん耐えて勝負さん耐えが勝負を左右するよ、これいい素晴らしいカバー無理しない、素晴らしい判断これは難しいな、それはうわぁ惜しいさあ、ナイス惜しいなすぎ勝負を受ける復帰そうだないや狙いが良かったと思うんだけどねまあまだいや、あるでしょいやこれでもあんま攻めすぎやつよかったなめちゃくちゃ悔しい人いや悔しいよいや結構あっうんまあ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 先頭がおっあーおっああこれはこれもあるぞ奇跡を見せろ大事本気顔を選んだその自信をいいよそこで無理しないこう光でいくの熱いの、うん、いいお互いおいや、倒してないさあしっかり丁寧に駆け寄ってくるこれほら復帰がちょっとどうでしょう、まあロッカーの難しい、なかなか難しいうんうん、謎の DA 来てたいいよ、重ねるこれは目いっぱいした今日これはあっあナイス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 いや助かったーあーガチで悔しいマジで涙出てくるいや俺が悪かったいやー49で死にました私何も喋れねえわ悔しすぎる間違いなく俺がチャンネル始めてから一番感情的になってる YouTube チャンネル史上感情的になってるこれ結構ね実力関係なく悔しいのがいいですよねまあそうザブに悔しがる権利を与えられた今弱い人って悔しがっていいですよねいや違う違う俺もその解釈だったいや OK ですかOK、はい、せーの、ドンドンキー、フィットレ、ウルフ、ヨッシー、うん、まあまあいいいいねいやでもこっちこれ勝てば結構勝ちの目は見えてくるまあそうだね、一応まあ、うん、連勝すればいいだけのゲームだからね、結局ウルフ、ヨッシー、あーなんかあんの、シナジーいやいやビンゴ的にあ、そうだこれでかいんじゃない？あーなんかうわナイスナイスすぎあのフィットレやばいステージギミックになりきってるあのフィットレそうねガーケ走りでだいぶ具合悪いわ見るからに具合が悪いです定期的にボール飛ばしてくるんだろういや、ごめんなさいそりゃそうだよ間違ってない、俺はいいよやばいかでかいでかいでかいです完全ゴールですうまい具合悪いな、うまいやばい、まだるすぎやばいすぎいい感情的になってる感情が出るわこれちゃんとなんかでかいこれでかいないやめっちゃドンキが来る気をつけて気をつけてあやばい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 あでかいまあまあまあでかいでもこれ全然ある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 オリパン溜まってるよナイスオリパン気をつけて
俺が巻いてもらいたい。おー、行く行く行くやばいってこれ、まあ、あ、惜しい、うめー、ごめんなさい。ナイス、怖い、これあ、あらあらあら、惜しい、あやばい、ドンキ一人に運ばれて、ホラーも下手だったの。いや、今日は来られて後ろから死んじゃうみたいな親だったな、母さんが。はい、全然全然、せーの、ドン、サムスアイクラスヒロスピット来たぞ。そうだよね、アイクラ満足さん、ピットを選んでくれると信じてたよ。サムスアイクラス使えんの、聞こえるだろ。知らねえよ、誰も。まだ他人事なんだ。10連勝してました。そうだよ、10連勝してた。数少ない10連勝キャラ。パチンコだから反射されない。おい、ナイス、はい、素晴らしい、ナイス。これは発揮できるか。おう、うまい、10連勝出てる、出てる、上投げ、ごめん、あー、ちょっと、まあまあ、ナイス、しっかり合わせてくる。まあこれはなんかすごく上から人が狙い良かったな。満足ピットリターン取るくせにちゃんと速攻ポーズできるね。あ、ごめん、見間違えた、見間違えた。うまい、しっかり合わせてくれる。あ、これは上、さあ、相方は撃墜するか。あ、ただチャージショットのカバーが効いている。何、さあ、これで一度入ったが、ハスリマンアイクラも一度完全にゴールですね。ガチかよ、ちょっと以上。マジかよ。さあ、ピットが先にやられて、ショーマサムスが残っているが、結構守り硬いから。ナイス。ただ相手両方コンパーだから。うわ、もう一回。さあ、取っていって。さあ、しっかり取っていく。これでパーセントは不利だけど、まずアイクラ2対2っていう話はちょっとできるが、まだ数では負けてない。おお、そうだよね、ごめんね。さあ、ただ信じてる。そんなに申し訳なさそうだねが、満足ピッチの信頼感いけるよ、これは。さあ、この相方、いい、素晴らしい、やれば、はい、まあまあ、手堅く、まあまあまあ、手堅く、これはいい、いい、これは、うわっ、うわっ、ナイス、ナイス、ナイス、いや、すまん、死んじゃったの。セフィロスピット、素晴らしい。面白いゲームすぎるだろ、これ。 OK ですか、いけます。せーの、ドン、ジョーカー、フィットレ、ホムヒカ、マルス、はい、なるほど。これ勝ったら僕ら勝ちなんで、ジョーカー、フィットレだから、なるほどね、マルスか、下馬評ではね、すみません、勝って当たり前みたいな感じだった。うっそー、今大丈夫ですか。いや、光にしたい。もうそれは最初にじゃあして大丈夫ですか、それで変えます。いや、2秒後ぐらいね、お願いします。それはちょっと怪しかった気がするんで、ショマジョーカーがどのくらい、あの人ちょっと黙らせたよ。うるさい。さあ、全員の一足佳境、ここでゲームが動くか。うん、ガンディー、ディスク付け、このスイーですよ。
ガリガリか弾が飛んでくる。さあまた第一詰めたところ一旦右側しっかり、うん、うん、DNA の後隙にしっかりドルフィン。さあお互い邪魔すぎるマジで展開。ダメージだけで言うと若干稼ぎ様チームがリード。さあ一人浮かせた。ジャンプがない。でかい。さあ満足将軍チームが、いやー前に楽器を制圧してたが、それの楽器上がってからの攻撃。さあジョーカーを撃墜したい。セミマシーンノイス。うーん、しっかり撃墜倒して崖に持っている。それが次はターゲットになるか。ストックは31と22で4ストック同士ではあるが、この次のストックキモ礼拝が決まった。いや、ほんとそれガッチキモ礼拝緊張さそうなのがまた ね。さあ、この礼拝決まったのが大きく今、ゲームを。ただ、ヒットでもジョーカーも撃墜圏内ではあるので、ここの撃墜が通れば一気に、ただ通せないとそれもまた一気に差は開いていく。え、じゃあこれ満足さん耐えないと、この状況で一旦外出す。さあガードを削れていく。ジャスがね、やり過ごす。希望恋愛がソバジョーカーにヒット。いやー、おはようございます。ノブさん頼む。さあここヒットが立てればストックだけは並べられる。もう一回うわー、一個増えたけど、ダブルス、なんとお店もあって、なかなか知らない。オーベルの技、どんどんガードされてくれ。投げに合わせて、ジョーカーが起訴してくる。狙いは良かった、カウンター置き。ちょっと雰囲気出てきてるか。ちょっとあるぞ。撃墜。ここでジョーカーを落とせれば。あるぞ。さあここで2人で崖寄せを。苦しい展開。ドルフィンが当たったことによって崖が上がれた。さあジョーカーが崖寄せぞ。ここ勝負。さあパスリバーカー一服だけで駆け上がり、狩りが邪魔されていく。さあもう180が通過しよう。全員めちゃくちゃ勝ちたい。あー、泣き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 。まだあるある、これ将軍さんこの日のために本気を使ってた。そんなことない、そんなことない。集大成今日だ。よっしゃー、悔しい。この日のためのホームラン。勝手に決めるね。いや、ガチでこれかがり火ぐらい悔しい。本当だ。ナイスジョーカーすぎる。いやー、マジだろ、引っ張るくたばれが。はい、ということで、まあ白熱したね試合、余韻冷めやらずとところですが、まあ、とりあえず初めて来てもらったということで、宇野昌磨さん、なんか簡単に感想というか、どうでした？いや、僕はもういつもこの動画見させてもらう立場だったので、そうです、もうとても楽しかったです。これからも見させてもらいます。いや、ありがとうございます。まあ、これからも、ね、また頻繁にっていうのは、ね、忙しいから難しいかもしれないですけど、また実力的にさ、普通に楽しい、うん、ってか何なら強い方結構支配してる試合上から数えた方がそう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 、はい、実
力的にシンプルに呼んで、あ、面白くなると思うので、うん、ちょっとまたあの機会があったらというか呼ばせてください。お願いします。はい、ということで、まあ、ゲストの翔吾さんということでスマブラで新ビンゴをやりました。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様です。